とある道端で鳥のヒナが動けなくなっていました。すぐに保護し連れ帰ります。ヒナは生まれてまだ数日でした。自力で食事は取れず、少しずつ食事を与え回復を待ちます。産毛が生えてきた頃、皮膚の異常がわかり早急に手当てをします。体全体が回復してきて、今では食欲も旺盛です。人間に甘えることも覚えました。ヒナから小鳥になり、見違えるような姿になりました。部屋の中を自由に飛び回ります。巣には卵が見つかり、母親になっていました。今ではふっくらとした可愛い姿です。呼ぶと手のひらに乗るようになりました。今度は親として幸せな家庭を築くのでしょうね。